こんにちは、ゆっくり霊夢です。こんにちは、全員ラシードです。今回はこの二人でブレイクスルーカオスやっていくわよ。霊夢知らんやつを家に上げるな。大丈夫、全員家全員さんは、平安時代から続く呪術師たちのエリート家系の出だから。何を言って全員さん見せてあげてください、ゲームを破壊する術式を。任せてください。全員家送電の術式奏者呪法を今からご覧に入れましょう。すごい一方的に。キャッハー。人の心とかないんですか？ないですね。人の心とかないんらしいぞ。おいくだんねえこと言ってんなよ。さっさと追い出せこいつを。お、マリサ元気だったのね。元気じゃねえよ。前回あんな恐ろしい目にあったせいでな。まあ済んだ話じゃない。まだあのイカレ野郎がどこに潜んでるかわからないだろ。しょうがないわねえ。ほら全員さん出て行ってちょうだい。はい。ということで今回は全員で遊んでいくわよ。やばい奴が追ってくるし、もうこんなゲームやらなくていいだろ。何を寝ぼけたこと言ってんの。今週は神イベントバトルオブノードビッグの最終週なんだからやるしかないでしょ。そりゃ週替わりモードは128人ブレイクスルーだったな。確かどうせ面白くないんだろ。いやいや、だって普通のブレスルーと比べて人数が2倍なのよ。面白さも2倍に決まってるじゃない。やば、計算すぎるって。大丈夫大丈夫、絶対面白くなるから。うんだとしてもな、今回ばかりはちょっと付き合ってられないぜ。あ、ちょっとマリサどこ行くの。はぁ、まったく。というかシーゴめっちゃ飛ぶんだけど、なんか人数以外にもいじられてるこのモード。まあいいわ。人数が倍なら面白さ2倍、理論が揺らぐわけじゃないし。敵きすぎー。こりゃカオスだわ。ガハハハ、楽しい。あ、こいつも全員か。まあ拠点取れてるからいいやって。あれ、なんか敵の裏から分ける。多分これ人数が多すぎてリスポーンが狂ってるのね。まあ不具合でも私に有利に働けば何でもいいや。マリサいる？なんだよ。一緒に実況しない？嫌だって言ったろ。はぁ、しょうがないわね。全員さん。こんなんてドアの前で使えてんだ。全員らしいとです。ちなみに私は呪術廻戦原作未読なので、これ以上全員ネタをこすられたら帰ります。動きをつけます。ということでよろしくお願いします、全員さん。よろしくお願いします。おー、やっぱ強いわね、ヤバースト。ははは、これしか取り柄のないもので。全員さんは謙虚だな。敵だ、やっちゃえ全員さん。お、そこに隠れるとはこいつの出番ですね。そいや、そいや、ははは。すごいダブルキル。おっと、こちらから足音が聞こえました。敵はどこでしょう。まずは1キル。そして2キル。やるわねー。まあこれくらいはちょちょいのちょいですよ。さて次のセクターです。くらいなさい。もう一人。キルにより反転術式発動、体力全開。すごい、これが全員さんの聖徳術式。一級術師なんで自分。なんだこいつら中学生みてえなノリしやがって。マリサも一緒にやる？残念は。まったく素直じゃないんだから。ほんとですね、夫2対1か。キル取られたから反転術式が発動しない。弾もないですし、まずいですよ。13発ならなんとかなりますよ。あ、リスポーン。なんだこのドーザー。味方思いのドーザーがいますね。こういう時でもエアバーストは役に立つんですね。すごい、後ろの敵を巻き込んでる。さすがに爆発耐性持ちのドーザーは硬いか。って味方がやってくれましたね。いや敵多すぎ。でまあ味方が B を占領してくれたんですが、この後はもう無理です。無理。このモード64人マップを無理やり128人でやってるせいで、 AB は攻めが、 CE は守りが超絶有利になるんですね。なるほど。しかも屋内拠点の C は私の天敵 APS が置かれるので無理です。これはんでもやってみないとわからないんじゃない。わかりました、やるだけやってみましょう。あ、変なとこに機銃置きやがって。うおおお。よし、クロフォードはいない。出てきたー。奥からも二人来たー。というわけで、次のマッチ行きましょう。ほんとにボッコボコじゃん。ではまた攻め側でやっていきます。負けました。あ、やっぱり C が取れなかったのね。次は防衛側でマッチしたので容易に展開。いや、さりきどこへって、ただの車庫入れじゃねえか。いえ、人数の暴力により通路へ押し込まれた敵に対しこの術式はおのずと必中になるので実質領域展開です。だ、確かにね。ちなみにここのパネルも術式で抜けるので領域展開する人は試してみてください。ということで勝ちました。あ、はい。いや、さりきどこへ。全員さんの領域展開は強いな。領域内に入った敵を粉々に消し飛ばしますからね。これ敵は突破できるんでしょうか。裏から回るとかしないと無理そうですね。でも裏には味方も控えてるし、まさに C2 自体が巨大な領域へと変化してるわけですね。これは楽しいや。止まんねえ。私も後でやろっと。勝ちましたですよね。いやー、ブレイクスルーカオス悪くないですね。続いてもまた防衛側。お、これはポチッとな。やるわねー。そしたら残党も借ります。うおー、全然誰もこっちに気づいてないじゃない。敵陣のど真ん中で。愚かですね。 C には窓とシャッターまみれだからどこからでも出入りできるというのに。おっと、今度はマブを中に入れてきましたか。賢いですね。全員さん、これはどう対処するんですか。対処なんてする必要ありませんよ。え、工場内部には大量の味方が控えてますからね。放っておいても誰かがやってくれるはずです。確かに、そんだけいれば誰かは大ビークルしてくれますもんね。というわけで私はマブから湧いてくる敵を狩り殺します。あ、思ったより早くマブが死にましたね。やはり数の暴力は全てを解決する。さあ、残党をしばいてこのマッチも終わらせましょう。あ、まあ当然勝ちました。敵が領域展開してきても関係ないんですね。まあこちらの領域を中和するくらいの効果しかないっぽいですね。
それでは次は攻撃側でのマッチです。なんと今回は味方に接触率約 80% の特級呪霊がいます。払うことってできますか？私でも EA でも無理ですね。EA でも無理か。まあ抜けるべきなんですけど、特級呪霊がいれば C は突破可能なのか気になるのでちょっと検証します。あんまり良くない検証な気がするわね。通報はしたので許してください。あと最近遭遇する頻度がヤバいのでいちいち抜けてたらキリがないんですよね。まあ、今回だけよ。とりあえずパパッとセクター B を片付けて、敵には申し訳ないのですが C を全力で取りに行かせてもらいますね。まずはここのシャッターをエアバーストでこじ開けます。爆発物判定だからこんなこともできるんですね。そして窓を越えると、こんな感じにロングオーラ取りできます。これはえげつない。まあセクター C が開いた直後しか効かない作戦ですがね、開幕 C にダッシュを目指して削れるだけ敵を削りましょう。いや敵20人もいるんですが、これいける？無理かもです。あ、弾が。リロードリロード。一旦隠れてメイン武器の方を装填します。上から来るわよ。あ、やばい。ということで、あれからいろいろ粘ったんですが、工場内部から無限に敵が湧いてくる上、中に入り込んでキルを取れても、人数差であっという間にカバーされてしまって手も足も出ませんでした。負けです。特級呪霊いても負けるのね。これどんだけ C 硬いの？未知数です。それではまた防衛やっていきましょう。ちなみにずっとやってたらど深夜になってしまったので、このマッチは70人くらいしかいません。そのくらいの人数がちょうど良さそうよね。ですね。そして今回はジュグを持ってきてます。そいつはまさか。EA ダイスのお気に入り、12M オートです。こいつで敵に不快感を与え続け呪霊を発生させようと思います。なんでそんなことするのよ。そろそろ帰って寝るので最後に気持ちよくなっておこうかなと。なんか私と近い根性してるわね。いいぞやってしまいなさい。ラジャー、コンクリの影からこんにちは。だが私はすでに貴様らの位置を把握しています。いやこっちかな。くらえ。うおーおー。いや BF2042 最高のゲームですね。これは気持ちよさそう。そして生き残った敵が蘇生してると予想。当たってる。やりました。まだいないかな。誰か通った。もう弾がないですね。補充末の面倒出して適当に詰めて死にますか。出た。 12M オートの強み、突っ込めば必ず1キルはもぎ取れるんですね。ではこの調子で守っていきますか。はい気持ちいい。ポンポン最高。結構キルしてたんですけど取られちゃいましたね。最後に荒らすだけ荒らしてセクター B 守りますか。キルに貪欲でいいですね。はい満足しました。セクター B はちょっと車線通りまくっててショットガンきついので、敵が手薄なところへスモーク焚いてトスローと思います。と思ったら拠点に一瞬で入り込まれてたので慌てて戻ります。 B はどこからでも入り込めちゃいますからね。1対7か。これはきつそうですね。こもっていても拉致が開かないのでここは勝負に出ます。どんどん敵増えてるわね。あ、まあセクター B は攻め側が圧倒的に有利なんでしょうがないですね。ここでもまたしょうもないキルを稼ぎます。ドライバー抜きましたね。やりました。いやでも敵多すぎ。じゃあ本命の C 守っていきますか。またどうせ防衛が勝っちゃうんでしょ。どうですかね。ど深夜なのでまだマッチ人数は定員に達してないですし、セクター AB の一瞬で突破され加減を見る感じチーム間の実力差も顕著かもしれません。あ、今リロード中だからやめて。あぶね。飛び跳ねながら撃ってもまっすぐ飛ぶのがヤバいわねこの武器。本当にイカれてますよね。ってなんか腹っぱにいない。あ、これ多分屋上から降ってきてますね。足音。そっちか。負ける気がしないって。あれどうしました。 C に取られてない。本当だ。急いで戻らないと。で敵も20人以上いるんですけど、マッチ人数が少ないと防衛有利が崩れるんですかね。かもしれません。と考えると64人ブレイクスルーというのはもしかしたら絶妙なバランスなのかもしれません。じゃあ何かでアタックきた。そう、めちゃくちゃやりやがって。あ、もう体力も弾もない。まだ C1 は生きてるので取り返しには行ってみますが、さすがに敵多すぎない。これは無理ですね。もうワンチャンス。うわ何人いるのこれ。あ、もう無理。拠点に入れることには入れるんですがね、キルしてもその後が続かないというか。一回 C に取られると今度はリテイク時に理不尽な防衛有利を押し付けられるのね。そうですね。まあキル自体はできるのでそんなつまらないってわけじゃないですけど、モードとしては結構破綻してますよね。キルできればオールオーケーっしょ。違いないや。ということであっさりセクター C 取られちゃいました。初の防衛敗北。気づけば D もノンストップで侵入されたので、ここまで押し込まれると取り返しは無理かな。無理だったので最終セクター頑張って守っていきましょう。ここだ。当たってる。これは大量キルの予感。うおーおー、気持ちよすぎる。私も後でやろうっと。でこういう時はですね、すぐに連射せず一旦間を開けるんですよ。今の発射は敵がいないか念のため確認しました。いなかったので待ちます。もうやばーストは撃ってこないと思わせるわけですね。しかしいるんですねこれが。やったー。いやー全員さんいい性格してますね。よく言われます。そしたらエアバーストの再呼吸を待って。今です。
やったー、まだまだ行くぜ。なんかいい位置取られてないですか？それならさっき私がエアバーストしてる時横で取られてました。なーにやってんすか？キルデキやいいんすよ、キルデキや。それもそうか。オラクライエアバースト。ちょっと一旦伏せて。敵が見えてなくても当たるの強い。やったー、これはお上手。でもいい位置から無限に湧いてきますね。もうずっとじり貧じゃない。というか、いいにもう入られてるじゃないですか。工場の屋上から湧いてきてるのね。ショットガンじゃあれ抜けないので、ミニマップに映ってるやつを先に片付けますか。リロードするの忘れてた。やばい、意味ももう占領されちゃったわよ。マッチが終わっちゃう。そのちょっとで100キルだったのに。ということで負けました。ようやく防衛の負けが見れたわね。本当は攻撃側で崩したかったんですがね。というわけで今回の動画はここまでです。ご視聴ありがとうございました。さよならゼインさん。あれ、マリサいる？マリサ、うん、さ、助けて。 うわー、この爆発は大丈夫でしたか？ゼインさん。